こんにちは。トフィーの一緒に歌おうです。ご視聴ありがとうございます。今日も私たちと一緒に歌ってくださいね。今日取り上げる曲はこちら。夏は絹です。明治29年1896年、作詞佐々木信綱、作曲小山作之助。暦が立夏を過ぎると歌いたくなる夏の唱歌の定番です。卯の花、ホトトギス、さみだれ、ホタル立花と、初夏から夏にかけての風物がたくさん散りばめられていて、歌うと、あ、夏が来たなという気持ちになる歌です。この爽やかな歌は、文夫さんの声でお届けしようと思います。本当は5番まであるんですが、今日は1番から3番まで歌いたいと思います。それでは皆さん、どうぞご一緒に。夏は絹。いかがでしたか？卯の花というのは、うつぎの花のことなんですが、畑と畑の境界のところによく植わっているんだよ。なんか匂いはしなかったけどなと教えていただいたことがあります。画面の向こうで、そうそうって思っていらっしゃる方もいらっしゃるかもしれませんね。一緒に歌っていただきありがとうございました。また一緒に歌いましょう。チャンネル登録もよろしくお願いします。それではお元気にお過ごしください。さようなら。